拶してもやっぱり頭下げるくらいの人で、あんまり会話っていう会話は私もしてないんですよね。中部にこちらに入居した時からずっと一緒。ずっと一緒にしてはりますね。その前も一緒やったらいいじゃないですか。ダッチに入居する前から一緒に生活していたという中山被告と岡本さん。中山被告は10年以上前から地元の都市リサイクル会社で